下鉄白石駅に直結しているこちらのバスターミナルの中にサラダ専門店がオープンしました。先週、地下鉄東西線白石駅のバスターミナルにオープンしたサラダ専門店サラボ。取れたての新鮮な野菜を使ったサラダや野菜たっぷりのお弁当などおよそ25種類のメニューが並びます。人気なのがこちらの彩りサラダ。甘みが強い金美人参という珍しい野菜や紫キャベツ、かぼちゃなどがたっぷり入っています。こちらは一晩だしにつけてから炙り焼きした鮭が乗ったお弁当。およそ10種類の野菜が入っています。なんか野菜が美味しいって言ってたので、うん、買ってみましたけどなかなか取れないんで、今も高いしなのでこういうね、本当近くにできて本当嬉しいです。ただちょこちょことね。お店の自慢は何といっても新鮮なこだわり野菜。実は道内各地の農家を回る野菜バスというサービスを使っています。朝どれの野菜がその日のうちに直接お店に届けられます。今やはり野菜の価格も高騰してますし、まあ、そんな中で他のお店で取り扱ってないような、まあ、珍しいお野菜であったりとか、規格外のお店に並べられないようなものも安く提供していただけたりとかっていうところのメリットもあるので。こちらのサラダ専門店、これまではウォルトやウーバーイーツなどの料理配達サービスだけで営業してきました。以前この場所にあったパン店が札幌中心部に移転したことから、実際のお店を設けることにしました。出店の背景には今ならではの理由が。コロナの情勢も落ち着いてきたので、実店舗を持ってやはりやっていきたいなというところから今回スタートさせました。駅直結で多くの方がいらっしゃるっていうところが最大のメリットだと。新鮮な野菜が魅力の専門店、人が集まる駅の立地を生かしたユニークなお店が今後も増えていきそうです。